こんにちは、ジャスミンです。今日はいびき、無呼吸症候群を癒すヒーリングをしたいと思います。今日はそのまま寝ていただきたいので、横になって聞いてください。画面は見なくても構いません。それでは深呼吸をしてください。吸って、吐いて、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 はい。目にですね、力が入っている方、抜いてみてください。リラックスしてですね、聞いてください。次にですね、奥歯ですね。力が入っている方、ゆっくり力を抜いてください。それから喉にかけてですね、ゆっくりまた力を抜いてください。はい、それでは始めます。
今日はいびき、無呼吸症候群を癒すヒーリングをしました。ありがとうございました。